い釣れた。いただきます。手では
ない、そんな大きくはないですね。またあれかな。サゴシとかかな。あ、アジだ。やった。はい。あ、かかりなさい。そうですね。多分一緒ぐらい。まだ怪しいね。ほらぽよんぽよんっしょ。ちっちゃいのかな。おい、釣れた。食べ頃じゃ。ほらこれに入れると、うん。水はちょっと浅いとこ。お、来た来た来た。やったー。はい、立ち上がって。やったねー。わあ、いけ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 。おお、いいぞ。立ち上がれ。立ち上がって持ってこい。離すよ。まあいっか。釣れたね。うん、釣れました。次、いただきます。これはこれは頭ごと食べれる。うまいやん。うまいね。いただきます。これを入れればメインディッシュは目ん玉やな。いやー、まだやした方がいい。なんか
米立つ塩焼きができたぞ。え、これうまくいったけど塩味だ。熱いかもしれない。塩かけてるの？うん、やっぱ塩だね。うん、塩の方がうまい。うまっ。じゃあパパが食べる。あく。うん。うまっ。